いやちょっとみんな聞いてくれ。もう本当は僕前回ね、土下逆立ちとかいうアホみたいなことしないで、もう普通のコメントに対してね、コメント返信コーナーみたいにやりたかったの。もう珍しく誤字もしてなかったし、だから前回なんかまさかの音声データを消しちゃって普通のコメント返信ができなかったんで、まあ、今回は前のパートのコメントを見て、まあ、コメント返信をしていこうかなって思います。めっちゃ誤字してんじゃん。いやもう土下に不可避やろう早きことそれは風のごとどうも皆さんこんにちは、ピクトです。というわけで最近ねテニスの王子様のミュージカルを見るのにハマってます。はい、女の子みたいですね。というわけで今回もね異世界クラフトやっていこうかなと思います。今回はですね、まず前回手に入れた銃をね一回紹介していこうかなと思います。前回のキノコのボス倒したらこのね銃を落としたんですよ。ミアスマミアスマ合ってるのか分かんないけど、8レンジのダメージだから、まあ、8ダメージ。攻撃力自体はそんな高くないんだね。で、20% チャンス to not consume ammo。ちょっと何言ってるか分かんない。で、銃の速度がベリーファストスピードということで、めちゃくちゃ早く撃てるってことかな。あれ、ビッグトップってベリーファストだったっけ？多分早かったと思うんですけど、同じぐらいだと思います。で、バレッツキャンピアースアンエネミー。ちょっと何言ってるかわかんないことだらけなんだけど、3000ユーズだから3000回使えるんだね。結構使えるんだね。へえ、これ結構早いのかな。あー早いね早いね。結構だいぶ早く、あ待って、え、あ違う、これ一発で8じゃないんだ。これなんかよくわかんないけどさ、16食らってる。これ1回でなんか、え、8 2回食らわなかった。今どういうことなんだよ。たまに2回食らうみたいな、そういう感じなんかな。まあでもこれはこれで結構強いんじゃないかな。で、あと、ペンギンの声がね、今どっかからしてるんですけど、多分ペンギンくんは、どこにいるか多分わかんないんですけど、ちょっとね、アニマだっけ？アニマじゃねえわ。クリエーションか。クリエーションのレベルの上げる方法をちょっと調べてきたんですけども、まずね、なんか台座的なのを作んなくちゃいけなくて、作り方がアメジストインゴットをこんな感じで並べて、で、ブレイズパウダー1個置くと、このクリエーションフォージっていうのを作ることができます。で、このクリエーションフォージをこう置いて、で、このね、なんかスラブっていうのかな、この召喚石みたいなやつを、これをね、使うことによって、レベルを上げられるはず。あ、上がってる上がってる。オッケーオッケー。まあ、こんな感じでね、レベルを上げて、レベルを高くすると、もっと強いのを呼べるということですね。というわけでね、今日も今日とて違う世界に行こうかなと思います。というわけで、場所作ったんですけど、見事にね、水没しました。よろしくお願いします。ちょっと作り方下手くそすぎるでしょ、僕これ。今回ね、どこ行くかっていうと、結構序盤の方で手に入れた、この天国のね、このヘブンレルムストーン使って、まあ、天国にね、行こうかなと思います。おお、なんか出てきちゃった。音楽はかっこいいね、相変わらず。じゃあ早速行きましょう。なんか青い扉って結構かっこいいよね。かっこいいしか言ってないな。というわけで、じゃあ早速ね、天国攻略していきましょう。まからさまになんかいろいろ変なの浮いてるけどね、絶対敵でしょあれ。え、待って、なんか近づいてきてない、なんか、え、え、何、なんか近づいてきてない、え、待って、え、なんかいるんだけど怖っ。まあ、とりあえず適当にね、探索していこうかなと思います。土なんか綺麗だよね。やっぱ天国だけあってやっぱ綺麗なんだね、きっと。で、この土はさ、なんかさ、こういう土ってなんか使えたりしないのかな？ヘブンダート、天国土ってこと？安直だな。お、待って。新しい鉱石見つけた。ラッキー。これなんだろう、これ。これ何こう、あ、待って、結構脆いぞ。結構簡単に壊せるね。そしてここの世界の能力は何なんだろう。あ、再生能力2が勝手についてる。え、強くない？再生能力に勝手についてるってさ、結構良くないか？あ、その分あれなんかな？攻撃力やっぱ高いのかな？あ、これもなんかブラッドストーンと一緒で、最初からなんかダイヤモンドみたいな感じで落ちてるパターンだね。クリスタライトストーン。あ、なんかクリスタライトって結構序盤でなんかこれ使う装備見た気がする。あ、攻撃力強いかな？ 18 だから、ブラッドストーンとかと一緒か、攻撃力自体は。能力がなんか色々ついてんのかな？ユートピアンレギンス。なんかでユートピアンって聞くとなんか面白いよね。面白くないか、僕だけですか。あ、これもジェイドインゴットか。ジェイドインゴットって結構使うんだね。後でなんか裏作業とかで鉱石集めておきます。もしかしたらなんか作業放送とかも後でやるかもしんないんで、よろしくお願いします。フルセットボーナスでグランツマシビリーインクリーズヒーリングインウォーター。何ヒーリングインウォーターって。あ、これつけてるとあれかな、なんか水の中入ってると勝手に回復しますよみたいな、そういう感じかな。なるほどね。クリスタライトソードかっこいいな、これ。え、なんかただかっこいいって理由だけで作りたいんだけど、作っ
ったら怒られるかな。お前ブラッドソードあるやんけってめっちゃ言われそうだけど、なんかめっちゃ作りたいんだけど、怒られるかな。まあいいや。気が向いたら作ります、まあ、とりあえずクリスタライトは一旦置いといて、せっかくだしあれか、敵へ見ていくか。敵へなんかさ、いっぱい浮いてるしさ、地図見るとさ、なんか結構なんか骸骨みたいなのが見えるんだよね。結構怖くない？近くにいますね。あ、ん？あれか？あいつか？待って、キモい。なんかやばい、相当やばそうなのが浮いてるし、こいつ、こいつは全員浮くのかな。いや、ちょ、痛い。あ、なんか落とした。そしてなんだこれ、ヘブンジェム。あ、これもあれか、この世界にも証人がいて、トーテムが、多分トーテムと交換できんのかな。なんだこいつ、ドクロが浮いてやがる。天国だから死人がいるのかな。いやでもそれにしてもさ、死んだ状態の骸骨のままで羽が生えてるのもどうかと思うんだけどね。敵の量結構多くない？結構敵の量多くない？ここ待って、来てますよ。あ、え、これレアアイテムなんじゃないの？ちょっと待って、なんかブラスター手に入れたんだけど、ブラスター、何これ、ブラストエネミーズバック、コンシューム30エネルギー、スロースピード。ちょっと待って、ブラスターめっちゃ使いたいんだけど、これ波動砲みたいの打てるんじゃないの？あー、なんかグワーン言ってる。え、どういうこと？これは一体何をする。あ、待って、試しに、なんか、え、何か浮いてるよあいつ。これ何、これ何すんのこれ、本当に全然あ、なるほど、エネミーズバックだから飛ばすんだあいつ。なるほど、フットバス系、ね、空気砲的な感じね。空気砲弱っ。空気砲か、まさかの。え、こいつさ、なんかめっちゃ弱くなかった？体力15もしかない。うわ、浮かせてくるこいつ。こいつ浮かせてくるぞ。まあでも落下耐性あるからさ、僕の体にはっていうのおかしいけど、サキバスにはね、耐性があるので効かないんですよ。なんか来てる、なんかごついの来てる。やばい。ちょ、危ない。ちょ、待って、敵が急に増えたけど、あの再生能力がやっぱ強いね。再生能力強すぎ、ワロタなんだけど。こいつなんか落とさないかな。え、なんだこいつ、ユニコーン。うわ、かっこいいこいつ。ちょっと待って、一回逃げよう。ちょっと待って、一回敵が多すぎるから逃げよう。なんかさ、ユニコーンみたいなのがいたんだけどさ、なんか、あいつ走った後めっちゃキラキラしてたんだけど、クソかっこいいやついた。え、待って、なんかあいつレルムストーン落とさなかった今。ちょ、こいつ超うざい、マジで。え、マジうざいんご。こいつなんかさ、浮かせてくるからさ、動けないんだよね。え、ラッキー。レリティアレルムストーン。あ、なんか、また新しい世界に行ける。やつゲットしましたね。結構僕運がいいのかな、意外と。あ、いたユニコーン。こいつ超かっこよくね。なんか虹色のなんかヘみたいに出してるんだけど、めっちゃかっこいいんだけど、あれ。え、待って、なんか後ろに今でかいのいた。ごめん、全然見えてなかった。あ、こういう時に毛布モッドがね、役に立つんですよ。今何を倒したのか全く理解できなかったけど、変身をすることによって何を倒したかが判明すると。これだね、これなんか、これなんていうの。気持ち悪い。もう率直な感想を言わせてもらうわ。気持ち悪いわ。そしてね、ここにね、なんか謎の、あ、これあれか、また承認パターンか。顔色悪くない君。顔色すごいゾンビみたいになってるけど大丈夫？あ、これでジェムでパープルパニッシャートーテム。パニッシャートーテムってかっこいいな。なんかせっかくだから1個交換していい？まあ僕くらいになるとね、一発でね、落としちゃいますよ。はい。勝手に死ぬのやめてくんない？なんか挟まって死んでたよね今。あ、これはピラミッドじゃないか。アビスにもあったやつだね。これは入り口あるかな。あったこの中に、あのレルムストーンのかけらを落とすやつが多分いるんだよね。骸骨がめっちゃいるね。こいつはちょっと邪魔だな。ここの敵も一緒なんかな、それとも全員こいつ、あ、こいつのスポナーがあんのかな、もしかして。あ、ちょ、怖い。なんか急になんか、うわー、お前かよ、やっぱりお前かよ。やっぱお前か。結構これ強いんだよな。やばい、ちょっと待って、生まれてくる前に先にこいつを壊して、オッケー、早い、速攻で壊れる。待って、ちょっと待って、敵がいっぱいいる。再生能力があるとはいえども結構うざい。あ、そらないぜ、とっつぁん。逃げろ、オッケー。よし、オッケー。よし、順調。多分2階にまたゾンビが出てくるパターンの気がするから、もう危ないな、本当に。もう、あ、待って、空気砲強い説。はい、そんな強くない、オッケー。そんな強くない。待って、ちょっと挟まれるとやばい。ちょっとノックバック効かないのやめて、本当に。はい、壊す、オッケー。よしで、なんかここがなぜか土と木がなんかめっちゃめり込んでんだけど、大丈夫ここ。あ、こいつなんかキモいの出てきた。目玉が。ちょっと待って、一回逃げよう。ちょっと一回戦ってみるか、とりあえずちょっと戦ってみよう。さあ、一体だけ来てほしいな。この、何これ、なんて読むのこれ、ウェクトロンみたいなやつ、なんだこれ。うわー、いっぱい来ちゃった。
いっぱい来ちゃった。ちょっと体力多いんだよ。60はね、結構多いって。多いって、まあでもそんな、強くないぞ。あ、意外とそんな強くないぞ。やった。そんな強くなさそうだ、一応。一応そんな強くなさそう。多分こいつらからレルムストーンのかけらを落とせば、多分ここにはもう用はないはず。多分そんなんだと思うよ、俺の予想だと。お、来た。やっと落とした。ちょっと待って。暗いね、今。めっちゃ暗いね、今。これですね。フラグメン、違う。レルムストーンフラグメント。こちらですね。こちらが、あと残り3つかな。今2つあるから。よし。予約ゲットできた。だいぶ長かった。多分100体ぐらい殺したんじゃねえの。だいぶやったぜ、こいつら。まあ、というわけで今日はこれぐらいにして、さっきちょっとね、天国について調べたんですけど、まだいろいろね、なんか建造物あったみたいなんで、次回はそっちの方に行ってみようかなと思います。というわけでご視聴いただきありがとうございました。この動画楽しんでくれたら、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあね、バイ。それにしてもこの空気砲めっちゃ弱いな。最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録、高評価もよろしくだぜ。説明欄にサブチャンネルや Twitter もあるので、そっちも登録してね。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃねばーい。その色や。絶対ここまで見てるやついねえよな。